あの日、2011年7月7日。オペレーションアークライト。オカリンおじさんがシュタインズゲートを目指すのを諦めたあの日に戻って、もう一度目指すように説得する。マユ姉さんがそうしたいって。マユリが？だから行かせて。マユシーもラボメンなんだよ。落ち込んでいる彦星さんを思いっきり引っ叩いてきてあげるから。オカリン。わかった。オカリン。頼んだぞ。ラボメンナンバー002椎名マユリ、オペレーションアークライトを遂行しろ。急げ。神様の声が聞こえる。川が。Hurry up. やめろ。Fire. やめろ本当にまた飛ぶの？ああ、決めたんだ。何十何百失敗しようと必ず全員救ってみせるって。岡部さん、こっち準備はできたお。こちらも OK よ。頼む。飛べよ、飛べよ。けれど結局あの時タイムリープマシンは起動せず、世界はタイムマシン理論をめぐる騒乱の時代に突入した。